ちょっと来てくださいと言って行きますと、まあ、診察ではなくて休察で200万円ぐらい用意してあります。領収書はどうしましょうかと言いますと、名刺に裏にちょっと軽く書いておいていただければいいよと言って200万もらってカバンに入れて帰ってきて、第一200万これをお渡ししますと言います。なぜそうして詳しくお話ができるかというと、私がある民主党の第一の筆頭秘書をしていた時に、で第一の命令で政治部長に電話してもらってきたのはこの私だから言えるわけで、お金に綺麗だというイメージを作って、そして政策を中心の政党だということを作って、いかにも国民の皆さんの味方だというような、ね、風を作っているのが民主党であります。でありますから、これに対にしなければいけないのは今のところ自民党だけでありまして、そのじゃあ自民党はどういうことになっているかというと、なんと生声プロジェクトというこんな情けないポスターを貼っているんです。生声プロジェクト、ね、国民の皆さんの生の声を聞く。私はですね、江戸っ子なので言葉が悪いんではっきり言わせていただきますけど、バカじゃないか、ね、革命が今起ころうとしているときに生声じゃなくて、なんでですね外国人地方参政権反対のポスターを作らないの。天皇陛下が侮辱されているときに、なんでですね党首討論で小沢一郎という幹事長は、ね、憲法規定の天皇の国人行為について全く誤解をし、国会が決めれば、政府が決めれば、天皇陛下はそれに従うべきだという不敬発言をしているということを、なぜ、ね、問いたださないのか、私は理解に苦しみます。だから、私は民主党もダメでありますけれども、自民党に期待したってダメなんですよ。だから第三極の政党が必要だということです。したがって、私たちは、新生保守政党が必要です。ぜひこの新生保守政党、ね、新生保守党、保守新党、3つの単語からなっておりますけども、新党というのは新しい党です。ですから左翼の政党ができたり、保守反党の政党ができたり、まあ、ともかく政党ができれば新党でありますけども、その前に保守が成立します。保守の概念というのは、悪しきところを是正し、良き伝統文化を守るということであります。さらにその前に、新生という言葉がついてありますのは本当のということです。今までさまざまな政党が出てきました。で、新党日本という変な分かんない政党もありますし、新自由クラブもありましたし、それから、まあ、いろんな政党が出てきて、そして出てきては消え、その都度国民は期待いたしました。しかしながら今日本は国難にあります。で、今までの時と違います。訳が違います。もう後がない。相撲で言ったら徳田原に足がかかっているのが我が日本の状態であります。もう待ったがない。もうですね、国民は騙されてはいけない。したがって新生保守政党がしっかり立ち上がって第三極を形成することが大切であります。今、ね、杉並区の山田区長さんや、そしていろんなところの政党、人たちが新しい政党を作るということを名乗りを上げております。しかしながらですね、私はやはりですね、今日朝6時に富田徹前大使、私の独協高校の独協大学の同窓生でありますけれども、靖国神社に朝6時に参拝をしてまいりました。そして靖国の英霊の皆さんに謝ってまいりました。日本の姿をこんなに形にして政治に参画する者としてお詫びを申し上げてまいりました。で、先の大戦の時に、特に大戦末期15、16の私たちの先輩が、女の人の髪の毛一つ触らず、このフレーズは鶴田浩二さんが言った言葉でありますけども、ね、たった一つしかない命を捧げて日本を守った、その人たちは今の日本を見て何と思っているか、こ
本を作るために、こんな政治家を作るために命を捧げたわけではありません。そして民主党を作るのに、その公領に靖国神社にこもって正式参拝をするということが書かれていない政党は新生保守政党とは私は言えないと思います。今必要なのはまさに国家観であります。主権意識であります。竹島はどうなったんだ、北方領はどうなったんだ、拉致問題はどうなったんだということを、ある時は軍事欲を背景にして相手国に迫る政府が必要なんです。そして8月15日にはこの政党に所属している国会議員は、ね、地元に何があろうが全員靖国神社に結集して公式参拝をするという政党が求められているということであります。これが私がさっき説明をいたしました新生保守政党であります。どうでしょう皆さん、この政党を作って、そして民主党もダメ、自民党もこんなんじゃダメだ、ね、まあ確かに谷垣さんいい人なんですね。私もよく知ってるんですけども、自転車が好きだから自転車を越えていったらいい、だから新しい政党に期待をして、新しい政党を私はですね、国民の皆さんと一緒に作ることが必要だと思ってます。今までのように永田町の議論で、長門町の中で議論をして作るような政党ではない、国民の皆さんと一緒に議論をして、地方議員も参加をして、そして新しい政党を作るということが、この国難を乗り切るただ唯一の方法だと思いますが、皆さんはどう思うでしょうか。私はですね、この戦いに命をかけております。富田徹君も命をかけております。どうかですね、政治家が命をかけなくて、誰が命をかけるんですか、ね、幹事長になりたい、役職が欲しい、そのために政党を作る、冗談じゃないです。そのために政治家になる、冗談じゃないです。政治家は、ね、都益、国益を考え、政治信条をしっかり守る、これが政治家の姿でしょう。国になるわけであります。どうか皆さん、英霊の皆さんに感謝ができるような国にいたしましょう。そして人事は言っております。なんと言ったら、最も簡単な人間のなさる技は、嘘の行動に参加しないことだ、嘘の行為に行動にを支持しないことだ、そう言っております。ぜひこの言葉を重く受け止めていただいて、政治家のまやかし、ね、民主党の嘘、自民党の言い逃れ、そしてその他政党の、ね、言い訳、宣伝、こんなものに、ね、惑わらされず、絶えず国家というものを中心に考え、この難局を皆さんと連帯して、政治家も人間です、日本国民なんです。皆さんも日本国民じゃないですか。ぜひこの難局を乗り切りましょう。よろしくお願いいたします。私は命をかけて、仮にこの革命法案が、ね、新機動が、ね、伝え外れて、そして革命法案が調停されるなら国会に突入しようと覚悟を決めております。そして命だけで戦闘に立って、ね、国会を選挙してでも革命法案を阻止しなければいけない。どうか皆さん、これが政治家というものでしょう。で、政治家は畳の上で死ぬような、そんなことを思っちゃいけない。畳の上で死ぬのは国民の皆さん、ね、街頭で、ね、銃剣で、ね、刺されて死ぬのは政治家の使命なんです。